それで鈴木さんね、はい、非常にその、初めおっしゃったこの元気日本プロジェクト、分かりやすい、はい、というのは、スポーツっていうのはやっぱある目標を設定して、はい、それもってそれを、まあ、いかに達成するかということ、その中にはモチベーション、個人のモチベーションもあるし、はいね、これ、集団のスポーツ、球技とか、はい、その集団ね、団体としてのグループ全体のモチベーションを上げるとか、はいはい、目標を達成していく、はい、そういったこともあると、これは確かにビジネスそのものに応用しやすいですよね。そうですね、うん、やっぱり、なんていうんですかね、うん、チームだったら毎年チームの目標があって、うん、それに向かってみんなで、うん、一丸となって進んでいくっていうのは、まあ、本来あるべきこと、ねうん、だと思うし、うん、当然のことで、はい、スポーツの現場で行われてます、うん、でもビジネスの世界になってくると今年の目標はあるけれども、うん、みんなその、ね、会社一丸になって目標に向かっていくとかっていう発想はあんまりないんですよね、うん、そうですね。どちらかというと、うん、こういう予算を達成するために与えられたノルマを一生懸命こなすみたいな、うん、何かわけのわからない変換がされるケースがすごく多くて、そこにやっぱりこう純粋に目標に向かっていく、うんそういう良さだとか、うん、やっぱチームで、うん、例えば誰かがね、できない人がいれば、うん、その人を責めるんではなくて、うん、みんなでやっぱり目標に向かって、うん、誰かがそれを補っていくとか、うん、そういうねこうチームとしての機能、うん、もしくは、スポーツの世界っていうのは、うん監督コーチがいる、はい、でそれはきちっといろんなことを教えてくれたり、うん、下手したら、居残り練習をさせてくれたり、うん、いろんなことがあるけれどもビジネスの世界ではほとんどないんですね、うんうん、でそれがこのやっぱ10年20年、うん成果主義っていうのが導入されてから、うん、それが顕著になってきた、うん、なぜかというと、いつ成果を上げた人たちが出世して自分のライバルになるかわからないというね、うんうん年功序列というものが崩壊してしまったために、うんうんやっぱりいろんな思惑が出てきているのが現状なんです。だからチームとして投げない、うん、機能してないんですね、うんうん、でそういうことをやっぱりもう原点に戻して、うん日本の社会そうは言っても全然終身雇用だし、うんね実際に法律は60歳の定年を65歳に伸ばしているというねこういう現状があるのに、うん、マスコミはね、うんどうしても終身雇用制度は崩壊したって歌っちゃってしまったので、うんうんうん、やっぱそれをね安易に信じている国民なんかもたくさんいるわけ で、うん、でもそうじゃないんだ、うんうん、現実は65歳に向かって終身雇用は伸びているんだ、うんうんねその中で自分の役割っていうものを明確にして、うん、チームの一員として機能するような、うん、そんなね、なんていうのかな活動、うんそういう役割を僕たちがスポーツの世界からビジネスの世界に持ってこれると、うんまあ、とてもいいね会社経営っていうのができるんじゃないかなと。そうでしょうね。でスポーツの世界、プロスポーツの世界を見てて、はい、我々が一種期待しているっていうのは、はい、そういうなんていうか、いろんな変な思惑じゃなくて、はいはい、もうコネとかするんじゃなくて、本当の実力だけが物言って、それに対して目標を達成する、はいまあ、純粋な人間 の、 その競争っていうか、はい、見られる気持ちよさっていうのかな、ね、シンプルなんですよね、そうですよね、分かりやすいです、うん、それもありますよね、普段の周りにないから、逆にスポーツの世界にそれを期待してみるっていうところがものすごくあると思う、はい、それからね、鈴木さんの話だと、まあ、確かに野球サッカーっていうのはそれ、はいまあ、プロの世界がある、はい、けれども、はいまあ、鈴木さんは言われたバスケットボールの世界がないと、はいその差っていうのはものすごいものだろうし、はい、将来、まあ、イチローみたいになるとかサッカー選手候補になるっていうのがね持てないっていうことはあるでしょうし、それからでもそういうスポーツがむしろ多いわけですよね。そうですね、圧倒的に多いはずですね、それから、うん気になったのは小学校中学校、はい、非常に国際的レベル高いけど、はい、高校大学になってダメになるっていうのは、はい、もうすぐ残念だもん。あそうですね。ということは日本人の中に素質は十分にある、はい、そういう子どもたちいるんだけど、はい、それが育てきれないっていう、そうですね、そういうことですかね、うん、そうですね、その原因っていうのは、はい、たくさんあると思います、うんうんうん、でもやっぱり大きな理由としてあるのは、うんやっぱ小中高、まあ、高校ぐらいまでは世界に行ってもそこそこの競技ってたくさんあるんですね、うん、それはやっぱり早い年代の時から、うんやっぱ一つのことに打ち込める、うん、昔から日本はこう職人みたいにね、うん、打ち込む、そうですね、うん、打ち込むことによっていろんな成果を出してきた、はい、それは今でも変わってないと思うんです、うん、だけど、高校大学になってくると、はい、やっぱ将来に夢が持てない、うんうん、っていうことで、うん、やっぱりこういつまでも打ち込んでいられなくなる環境っていうのができてしまうのが、うんうん、やっぱ日本の、ね、競技レベルを下げている、うんうんね、それからスポーツの世界とか、うん、そういったものをねこう縮小
傾向にさせている、ね、大きな原因なんじゃないかなというふうに思います。それこそスポーツなんかやってんじゃないよってことになっちゃう。そうですね、うんうん、スポーツをやってることがなんか悪いことだとか、うんうん、バカらしいことのようにやっぱり言われてしまう、うん、でも本来学べることはすごく大きいし、うんね、本来だったら夢を与えられるような、うん、とてもいい要素をたくさん持った、ねうんものだと思うんですけれども、うん、そこに打ち込んでいることっていうのが、うん、なんかとてもね、うん最近虚しく感じてしまう人たちが多いんじゃないかなというふうに思いますね。それ現状で例えば どんな例がありますか。バスケットボールの世界のこともあったし、はいはいまあ、その他もあると思うんですけども、はいうんうん、そうですね、うんやっぱりこう世界に挑戦しようと思っても、はいうん、バスケットがなかなかチームとしてできません、はい、なかなか、うん現状ね、うんアジアで勝ってオリンピックに出るっていうことが実際に出れない、うん、じゃあチームとしてダメだとどうなるのかっていうと、うんまあNBA の田臥、うん、田臥さんで、彼はチャレンジ NBA にずっとし続けてるんですけれども、うん、そういう人が増えてるかっていうと、うん、後にも先にも彼しかいない、うん、そうですね、うん、それはなぜかというと、うん、やっぱチームというものがね、うん実業団という文化から、うん少しずつこうプロ化に向かってはきているものの、うん、この20年経っても、うんまあ、正直大きな変化はないんですよね、うんうん、そうするとやっぱ先を見られなくなるっていうのも、うん、そういう現実もあると思うし、うん、じゃあ個人でチャレンジするって言っても、うん、田臥君の場合はナイキがこうサポートしてくれたりっていうね、現実があると思いますけれども、うんまあ、そうは言ってもスポーツメーカーも、うんご多分に漏れず景気がいいわけではないので、うん、そんなにバンバンね、うん、いろんな人たちをチャレンジさせてあげられるわけでもなくて、うんねそういう土壌を考えてみると、うん、全く、うんこの不景気になって15年、20年、うんうん、不景気になって縮小しただけで、うん、何も変わってないんですよね、うんうんでやっぱ経済状況がどんなに悪くても、うん、企業、一つの企業とか集合体、うん、業界っていう捉え方をしたら、うんこんなに、なんていうのかな、うん進歩してない、うん、業界っていうのもないと思うし、うんうん、そういう意味では、まあ、これはもう本当に要望になってしまうんですけれども、うんうん、国にもやっぱりリーダーシップを発揮してもらいたいっていう部分があるし、うんねそうやって国が引っ張ってくれることによって初めて協会だとか、うん、いろんなレベルっていうのが活性化するっていうこともあると思うので、うん、なんかこう日本のね、うん文化として、うん日本っていう規模で、うんスポーツをもう一回見直してほしいなっていう思いがすごく強いです。そうですね僕の所属している立ち上がり日本でね、はい中畑清さんがね、はい、巨人のもとのね、はい野球選手で有名なんですが、はい、やっぱりスポーツを通じたね、はいまあ、青少年育成というか、うんまあ、そういうことを相模おっしゃってるけど、はい、これだけ WBC とか見てね、はい、わーって言った時、はい、オリンピックで金メダル取ったとか誰か言うとね、はい、盛り上がって、うん、ああよかったなってすごいじゃないですか。すごいです、ね、それだったらばそういうのがいいんだったらもっと、はいコンスタントに計画的に国家としてもやっぱり一つのものはきっちりやらないと今までやってないとは言わないんだけども今まであった例えば鈴木さん経験された25歳でプロバスケットっていうかバスケットの日本のまあトップに立ったと思ったら熊谷が解散しちゃったっていうでこれはまさにその実業団っていうのはこれ何とも言えない、まあ、純然なプロでもアマチュアでもないっていうかな日本独特のスポーツのありようでこれが野球だってね、実業団リーグがそれなりに大事なもんで、はい、これ育ってきたのが、じゃあビジネスライクに考えたら、そんな無駄じゃないかといえば無駄かもしれない。そうですね、それで、まあ、その中で廃止廃止の方向に来ちゃったと、はい、いうことになると、それがもしやむを得ないなら、国家レベルで別のね、うん、お金の出し方、育成の仕方って作らないと、はい、あったものが滅んじゃったんだから、そのままだったらこれ、貧しくなるしかないですよね。そうですね。うん。だから新しい、そこでいろんなお金の出し方っていうのは、としてあると思うし、例えばその税金の控除なんかの使い方についてもね、これは政治家がちゃんと提案してやれば、いっぱいお金が出てくる道はね、あると思うんですよね。はいうんまあ、そんなことについてまた次のところで今度はお話したいと思います。はい